Welcome to Witty's Tree. Yeah, there's not a part of me that wants to say no. But I have realized I had to let go. Cause something's broken. はい、というわけで皆さんお久しぶりでございます。私引き続き東東の方へやってきております。本日は見てください、アカンコの方へやってまいりました。素晴らしい。アカンコ、マリモの生息地として有名でございますね。こちらの湖畔をねちょっと散策しようかなという思いで本日やってきております。今回メインにさせていただくのはアカンコの方の、温泉街があるんですけれども、そちらの方ではなくて、ただいま私オアカン岳という山があるんですけれども、そこの入り口の方へやってきております。その入り口の付近から観光温泉に続く滝口丹沼歩道というのがあるんですけれども、そちらを約4キロぐらいで2時間ぐらいちょっと歩いていこうかなと思っております。素晴らしい自然の景色を皆さんに共有できればなと思っております。でこの登山口の周辺に関してなんですけれども、紅葉でちょっと有名なところがありまして、滝見橋っていう場所があって、そちらの方に先ほど行ってきたんですけれども、素晴らしい。久々にもうね、釧路に来てから川っていう川、釧路川見てましたけど、山の中の川を見てなかったんで、改めて川は素晴らしいという、もうにやけが止まりませんでした。先にその丹沼歩道を歩く前に、山登りは僕ちょっとできないんで、体力的な問題で、ちょっとここから少し歩いたところに湖が2つあるそうなんで、それだけはちょっとせっかくなんで見とこうかなと思ってます。そちらの方からまず皆さんに楽しんでいただけたらなと思っております。皆さん分かる通り、もうクマがね、もうだってアカンコの歩道、ボッケ遊歩道っていうんですかね、そこ行くんですけど、今年の2023年6月あたりにはね、ヒグマがめちゃくちゃなんか目撃がされてたそうなんで、ちょっと怖いんですけど、ちょっとね頑張っていこうかなと思っております。2時間クマの怯えながら歩くっていうのはちょっと嫌ですけど、気をつけながらいろいろ対策も考えてきてありますんで、無事を祈ってください。では行ってまいります。はい、というわけで太郎湖の方に到着いたしました。やばくない街で、これもう伝わらないかな。川が流入しているところとかめっちゃ素晴らしい。やば、木もめっちゃ来た。テントウムシ言ったっしょ。テントウムシがなんでまた多いんですよね。めっちゃとりあえず綺麗な。やば、もうこっちもやばい。川が流入していくところね。素晴らしい景色、ありがとうございます。マリモもあると思いますし、多分あれマリモやろっていう。いいですね。で散策道もなんかめっちゃもうテンション上がる、ウキウキやな。今から登山するぜみたいな感じの。うわ、はい、散策道も素晴らしいでございました。ごめんなさい。で僕ちょっとね時間がなくてですね、先ほどの滝口っていうところの入り口から約20分ぐらい歩いたら太郎湖の方に到着いたしました。で僕今回釧路駅の方からバスで来ております。約2時間ぐらいの旅ですね。でこちらの方に12時に到着したんですけれども、帰りのバスが阿寒湖温泉のバスセンターがあるんですけれども、そちらの方から16時に出発いたします。なので僕がここに滞在できる時間が4時間しかないと。で間もなく13時、滝見橋だったりいろいろちょっとしちゃったんで、もう1時間経っちゃってるんで、で僕がメインとしているというかバスターミナルまで帰らないといけないんで、こちらの方が約2時間ぐらいの歩くコースとなってるんで、ちょっと結構ギリギリやなっていうことで、もう太郎湖だけにしました。皆さんもお阿寒岳登山を考えている方はね、ぜひ太郎湖、二郎湖から始まって、そこからギュッと登っていくと。というわけですいません、これは急いで戻ってる最中でございます。素晴らしい景色をありがとう、アカンコ。アカンコ違うな。はい、というわけで一番初めの場所に戻ってまいりましたと。この道を歩いていくんですよ。やばくない？2時間ぐらいのコースでございます。ただいま私はこちらの方にいてるんですけれども、ここからこうアカンコのほとりを歩いていきましょうというお話でございます。約2時間歩けるかな。とりあえず頑張っていきましょう。
はい、というわけで約20分ほど歩きました。ひたすら歩くだけ横に火山湖が広がっておりますけれども、ただ歩くだけ。しかも足場めっちゃ悪いですし、道わからなくなる時がある。今この白い糸がねしっかりと案内してくれる場所もあるんですけれども、ない場所になるともう本当にどっち進めばいいのみたいな感じになっちゃいます。なんかここが見どころやみたいなところは今のところは出会ってないですね。もう大事ですね。素晴らしい。皆さんこの景色どうですか。歩きましょう皆さん。はい、というわけでまだ歩いてます。時刻は約30分ですね。これ何なんやろって気になったんで、なんでこんな植物の生え方してんの。こう花みたいな感じで真ん中に枯れ葉が溜まってるんですけど、これ自然のものですよね。こんないっぱいあるけど怖っ。なんか初めて見た。でなんかねもうあかんこはん歩くはずなんじゃないのかなと思ったんですけど、全然森の中歩いてます。あかんこなんか初めの方でもう見えなくなりましたね。ただただ森の中を進んでいく散策道でございます。まあこれはこれで面白いんですけどね。ただなんか同じ景色ずっと、まだ半分も来てないと思うんで引き続き歩いていきます。はい、というわけで約40分ほど歩きました。ちょっと見てくださいこちらの景色、やばーうわー、40分歩きました。はい、40分歩いてとうとうこの景色に出会うことができました。こちらあかんこが広がっております。こんな近くにもね、泊まりもでしょうね。やばこれ開放感めちゃくちゃやばい。めっちゃ静か。やばくないですか。ね。いや本当に最初の方はね山道歩いてましたけど、素晴らしい。でごめんなさい、僕はこちらの方には滝口の方から丹沢歩道を歩いて540分でここに到着したと。実は途中他の入り口みたいなものもあって、そっちからだとだいたい15分から20分ぐらい歩いたところでこちらの景色に出会えますと。15分20分やったらね頑張れると思うんで、皆さんもこの景色を楽しんでください。あれ目あかんですかね。今こっち方面歩いてってるんですけど、多分あっちが先ほど言った大あかんだけ、あっち目あかんかな。これぞ湖畔っていう感じで、今からあそこ歩いていくんで、なんかね虫が多いわ、変な、やばいなマジで。絶景すぎた、びっくりした。じゃあ引き続き全然あと1時間ちょいぐらい歩きます。My heart saves my soul. It's the air I'm breathing. Your grace, grace, grace over me. It's your grace, grace, grace over me. Yeah, and I don't deserve a thing.
はい、というわけで皆様お疲れ様でございました。滝口自然単勝道踏破でございます。先ほどの道から約50分ぐらい歩き続けたんですけれども、もう結構横に阿寒湖が広がってて、で雑木林の中をこう歩いていくというシンプルな感じのトレッキングコースでございました。素晴らしかった。で、まあ、最後の方になってくると、まあ、最後の方というか、まあ、ここ出発しまして、でこっちに今来てるんですけれども、普通の人は多分こっちからこう行きますね。僕はこっちに戻ってきて、最後阿寒湖温泉で温泉入って帰ろうと思ったんですけど、時間がないんで多分入れないです。でこっち側やっぱり入り口の方はその阿寒湖に入って釣り合ってたりとか、いつもめちゃくちゃ綺麗で、そこまで深くもないんですかね。結構奥張ったところ、まあ、50メーターぐらい離れたところでも結構しぐらいの位置の水量になってるんで、こういったいい趣味をお持ちの方たちもいらっしゃいます。まあ単勝道に関してはね、本当にもう誰とも会わなかったですね。まあ野生動物とも会わなかったんで良かったです本当に。で滝口自然単勝道は結構マイナーな方になってくるんですけど、阿寒湖の観光ってなってくると、まあ阿寒湖温泉だったりとかマリモセンターみたいなものもあったりするんですけれども、このボッキ遊歩道、こう皆さん行くんじゃないですか。阿寒湖観光やったら外せない散策道になってると思います。でここも繋がってるんで、ここからボッキ遊歩道っていうのを僕は今から歩いていこうと思います。はい、こっちが皆さんにとってはメインになるかもしれないですね。では引き続き歩いていきます。うん、いい時間。はい、というわけでボッケ遊歩道でございました。約まあ 2,30 分ぐらいの散策道になってるんですかね。あー素晴らしかったまあ、僕あのまず逆側から来たんで、いきなりボッケがありましたね。でそこからまた阿寒湖眺められる展望場所がありました。なんか僕その単勝道路を歩いてきたんですけど、色づきが全然違うなと思いましたね。ボッケ遊歩道の方がなんかやっぱ素晴らしい。こっちの方が高揚感も出てるし、湖もめっちゃ近いんでね。ああボッケ遊歩道だけで良かったかもしれないです。うん、まあまあまあ素晴らしい景色も見れたんでね。うん、単勝道も素晴らしかったでございます。で今阿寒湖温泉の方に到着しまして、風呂場みたいなのがあって、まあ、ここからボッケ遊歩道が始まるんですかね、あそこでね。でこれ見てください、阿寒湖は冷たかったんですけど、えこれもしかして暑い、もしかして熱っ、おすごっ、見ちゃって、見て幻想的。という感じでございます。よかった。まあ阿寒湖はね、皆さんどういう風に観光するのかわからないですけど、そこにクルーズみたいなのもあったりとか、マリモの勉強するためにそういう島に行ったりとか、観光温泉でゆっくりしたりとか、いろいろな観光方法があるんではないでしょうか。僕は自然特化型なんでね、自然の中を歩いてきました。皆さんも素晴らしい阿寒湖来てみてはいかがでしょうか。ではでは。はい、というわけで終わろうと思ったんですけれども、神社ありました。稲荷神社がございますので、ちょっと稲荷神社でご挨拶しようかなと。はい、というわけで白龍神社でございました。皆さんもね、阿寒湖の方に観光で訪れた際にぜひこちらの神社の方で
ご挨拶、旅の安全祈願を込めてお参りしてみてはいかがでしょうか。こちらの方は多分奥の院って書いてたんで奥宮的な感じだと思うんですけれども、本殿も近くにあります。観光温泉街結構いろいろ散策しがいがありそうな感じですね。あのマリモの庭湯だったりとか足湯もそこにもありましたし、なかなかいい温泉街になってるんじゃないですか。僕はちょっと時間がないので、あと30分後ぐらいにはバス出発しちゃうんで、ちょっとバスセンターに戻らないといけないんですけれども、はい。で、まあ、マリモに関してなんですけど、マリモッコリありましたね。僕昔マリモッコリのストラップめっちゃ集めてました。今でもあるんでしょうか。というのも僕なんかね、笑ったら目がマリモッコリの目にめっちゃ似てるって子供の頃ちょっと悲しい思い出ですけれども、はい、言われてました。はい、はい、以上です。